여친 남친 안녕하세요. 연정입니다. 오늘도 반가워요. 今日は 皆さんと 간단히 作る 육개장 作ってみたいと思います。 最近は 朝も 夜ご飯も よくいろんな辛いチゲを作る 自分がいます。 2人の息子が やっとかもしれないんですけれども、 辛いチゲに魅力を感じるようになって、 朝出しても夜出しても、わあチゲだって言いながら、もう食べる気満々でスプーンを持ってくれるので、それが嬉しくて、その中でやっぱりスンドゥブチゲも、よく作るんですけれども、この簡単のユッケちゃんは特に朝よく作ってます。朝から牛肉しっかり食べさせたいことと、朝食べながら、ああ汗が出るって言いながら、 1枚脱ぐ息子たち、あと主人見ると、なんか自分が元気もらうので作ってますね。10分で作れる簡単ユッケジャンは、体のそこからポカポカになりながらも、味も本格的なユッケジャンに負けない、しっかりしたコクがある味だと思います。これからヨンちゃんと10分楽しみましょうよ。いきます。 じゃあ、材料見ましょうか。ネギがたっぷり入ってるから、パイユッケジャーンってよく言います。肉はね、ひき落としとか、九州寺肉でも美味しくなるけど、簡単に早く作りたいから、切り落としです。で、これは蒸しして、家にあったから入れたいなと思って。なので皆さんも椎茸とか、いろんなスープ入れるといいじゃないですか。あれば、今日のはネギたっぷりと、大根入れればいいです。終わり。 下味付けして、しっかり炒めることで、コクが出ますからね。3等分くらいでいいじゃない？この鍋に直接パーン入れます。大根皮剥いて、早く作りたいので、あんまり分厚くしない皆さん。だけど、もともとはね、こういうちょっと、粗い切り方をするのが、真面目に切っていいんだよ。だけど、こういう形で、ちょっと角が立ってるように、やると、 味がもっと染みて美味しい気がする。昔からのお母さんたちの切り方、こういう切り方入るとなんか認めちゃう。ネギは <咳>家にあるネギ全部持ってきました。白が入っても青が入ってもいいけど、まあ両方1本分くらい入れてください。なるべく大きく。こういうものだったら、私はこういうちょっと太いところだったら、このままだったらちょっと大きいから、こういうのはもう一回。 こういう感じでいいでしょう。もうとにかくちょっと大きめ、大胆にね、ちょっとだけある。しめじ、まあ、サイトコ。味付け入れましょうか。ニンニクちょっとたっぷり。ちょっと辛くするから、唐辛子粉。唐辛子粉は皆さんまた辛さ自分で調節しましょうね。辛いだけが美味しいものじゃないから。醤油、料理酒も、もうちょっと美味く食べたい方は、 かなりエキスとか、ナンプラーちょっと入れてもいいです。でもなくてもいい、醤油だけでも美味しくなります。あと、塩で最後の味付けすればいいので、ある方だけ、ちょっとだけ巨匠とか入れると、もうちょっと深みが出る。で、ごま油、サラダ油、ここに混ぜてから、すぐ火つけます。しっかり炒めますので、まず全部、肉に、 いろんな味付けが入るようによく混ぜてから炒めながら混ぜるとね、慌てるし、こける場合もある。じゃあ、しじゃけぼるかよ。お、音出てきましたね。そしたら、唐辛子粉も多く入ってるので、火、中火。しっかり、牛肉に火が通るまで炒めます。料理酒もちょっと入ったり、油が入ってるので、そんな焦げないけど、 皆さんこの鍋の顔を気にしながら、こういうところが焦げないようにしながらやりましょう。ちょっと不安の方、水ちょっとだけ入れて、1個2個ぐらい入れて炒めるのもいいですよ。そしたら余裕出てくるでしょう。ここに2分ぐらい炒めたら、水入れます。簡単に作るので、今日は水。 あら、もう真っ赤な唐辛子油が綺麗ですね。ちょっとスープ多めに、クッパもしたいじゃない。足した。足した、炒めるとき入れてもいいですよ。だけどなんか粉とかで全部炒めるのが少し
少し皆さん心配だったので、粉はスープ入れたから入れていいでしょう。これでもほぼ終わり。あとは皆さんが好きな塩加減合わせれば立派なパゲジャンできます。あ、ふとしてきましたね。そしたら皆さん、泡だけアクだけちょっと取りましょう。皆さん泡棒に取っていくと、下にこういう唐辛子の油ありますので、それまで全部取らないように。難しいかもしれないけど、やってみると、ああなるほどねってわかるの。泡ありますけれど、上だけ泡棒にすると赤い唐辛子油見えてくるでしょう。なので全部取らないようにね。じゃあこれで大根が柔らかくなるまでもうちょっとやります。火は今の感じでいいでしょう。蓋閉めましょう。大根やっぱり5分ぐらいかかると思う。いや、赤い色の油ですね。しっかり唐辛子の油も出ました。これ大体ね、皆さん5分やってました。大根見ながら皆さんもうちょっとやってみてね。こういう感じで大根1個食べて柔らかくなればいいです。じゃあここでネギ、ネギたっぷり、ネギが命です。ネギいっぱい入れて、しめじも入れて、これでまた 2,3 分やりましょう。ここに皆さん今味見してもいいですよ。それで塩、私もちょっと入れます。映像より小さい見るととっても綺麗な赤色です。どれどれ、味見もしよう。あ、塩もうちょっとだ。どれ、あー、なんかおじいちゃんの声が出ましたね。そのぐらい美味しい。胡椒をかけときましょう。後で食べる時もっとかけてもいいですよ。これで2分ぐらいやりましょう。その間に卵溶かしておこう。卵を入れましょう。10分ぐらいでできる簡単ユッケジャン、ネギユッケジャン、いいでしょう。皆さんネギとか玉ねぎとか豆腐とか入れても美味しいと思うけど、まずは私と同じくシンプルのネギユッケジャン挑戦してみてね。これで出来上がり。ピッてします。見る感じでも皆さん具沢山に見えるでしょ。この大根と牛肉のシンプルがいいんだよ。皆さん熱々で汗かきながら召し上がる姿が目に浮かびます。こういうふうにまずってむせるかもしれないけど、唐辛子油がたっぷり入ってるユッケジャンのスープ、まず一口コクンと飲んでくださいね。肉たっぷり入れて、ネギの甘みと香りが口の中にいっぱいになるパユッケジャン、きっと皆さんもお気に入りの贅沢スープになると思います。今日は私はご飯にかけるんじゃなく、ご飯入れて贅沢なランチ食べます。다음에한국요리더재미나게해요。안녕히요。